はいどうもドドキンチャンネルです。1週間経ちまして結構ひまわりが咲いておりますが、朝また30分ほど寝坊しましてですね、今日は台風10号ですね。午前中は、桃腰あるかないかぐらいだったんですけど、昼過ぎからもう爆裂、肩、頭、後半戦ちょっとだけ乗っております。前半はテイクオフ中心にいつもの練習ですね。天気がいいので行ってみましょう。どうぞ。
You're not okay.
with you. I love the way that you